こんにちは、 BS エコリンです。今回はファイファインさんからご提供いただいたスリムコントローラーアンプリゲーム D6 をレビューさせていただきます。購入を検討されている方から買い替えを検討されている方、ライブ配信を始めるまたはされている方、ガジェットに興味がある方もぜひ最後までご覧ください。開けていきます。箱のサイズは約 17×11.5×7cm、 取扱説明書が入っています。日本語で書かれているので分かりやすいです。スポンジの下には本体が入っています。袋を開けます。おお、保護フィルムついてる。ペリペリペリー、じゃん、きれい。ボタンがツヤツヤ。本体のサイズはおよそ横14センチ、奥行き 9.5センチ、高さ4センチです。滑り止めがついてますね。角度調節はありません。後ろのボタンは RGB ライトのボタンです。穴は付属の USB ケーブルの差し込み口ですね。ボタンは15個、ボタンの大きさが2センチ四方あるので押しやすそう。まだ箱から全部出してなかったね。付属の USB ケーブル、フォードのマジックテープにロゴが入ってるの好き。 USB タイプ A と C で接続できるようになっているので対応しやすいですね。ブラックをレビューしてますが、カラーバリエーションはホワイトもあります。それでは本体に USB ケーブルを挿します。ケーブル反対側をパソコンにも挿してきます。おお、ついた。綺麗だね。まずは RGB ライティングからチェックしましょう。先ほど映っていた USB ケーブル差し込み口の隣にあったボタンを短く押すと、モードとカラーの変更ができます。なんと9つのモードからお好きな光り方を選べます。モード1、滑らかにカラーが回りながらグラデーション変化していきます。モード2、カラーが1色ずつ滑らかに変化していきます。モード3、ライトが弱まって強くなってを繰り返しながら1色ずつ変化していきます。モード4、2色のカラーが左右から移動してきてぶつかると色が変化します。モード5、1色が反時計回りに移動して手前に来ると色が変化します。モード6、モード5の時計回りバージョンですね。モード7、とどまって溜まっていく光に移動している光が当たるとどんどん溜まっていきます。全部溜まると消えて今度は逆向きに変わります。それも全部溜まると次のカラーに変わります。晴れてる時とか考え事しながらぼんやり眺めたくなる。モード8、1色ずつ手前からスタートして1周回ると消えて次のカラーは反対回りになります。モード9、好きなカラーを単色で点灯させることができます。全部で7色です。赤、オレンジ、黄色、緑、青、紫、ピンク。皆さんはどのモードがお好きでしたか？私はモード1のグラデーション変化が好きです。 RGB ライティングのオンオフ切り替えは3秒長押しです。ではアプリをダウンロードしましょう。 URL は概要欄にも貼っておきます。購入された方はぜひこちらからダウンロードなさってください。私は Windows なのでこちらを押します。自分のパソコンにこのようなインストールファイルがダウンロードされるので開きます。次へを押します。保存先を指定して次へを押します。インストールを押します。次へを押して終わったら完了を押します。これでインストールが完了です。アプリを開いてみましょう。これが基本画面です。四角は本体のボタンの意味です。例えばゲームのショートカットをドラッグ&ドロップすると、もう設定ができました。本体のボタンを押すだけで設定したゲームが開くようになります。便利でしょう？他のゲームも入れておこうっと。設定。
タイトルの表示または非表示。上中下の位置。フォントやサイズ。太字や車体や下線、フォントカラーの設定もできます。変えるたびにアプリ内も本体も表示がその都度変わるので、現状がわかりやすいです。アイコンの変更、表示されるアイコン画像の変更もできます。画像右上の歯車を押します。一例として、ローカルファイルを選択を押すと、自分のパソコン内のファイルが表示されます。好きな画像を選択して、開くを押します。サイズを設定できますね。これで完了。いいですね。ウェブサイトを開く。ボタンを押すだけで、インターネットブラウザで特定のページを開く設定もできます。自分のチャンネルをよく開くので、設定してみますね。ツールボックスのウェブサイトをドラッグ&ドロップします。タイトルは自由に設定します。URL も設定します。これで準備完了。ボタンを押してみますね。開いたー。インターネットブラウザを起動して、開くまでの動作をワンタッチでできるようになります。フォルダの追加。フォルダを設定して、その中にさらにボタンを増やすことができます。フォルダ作成をドラッグ&ドロップします。フォルダの中には、戻るボタンがすでに設定されています。このボタンの位置は固定ですね。ページを増やす。1の隣のプラスを押すだけで、簡単にページが増やせます。何ページまで増やせるか試してみます。お、10ページまでですね。本体でページの移動ができるようにボタンを配置します。そのために前のページと次のページのボタンを好きな位置に設定します。こうすると本体でページの移動ができます。開くページを指定したボタンも設定できます。前のページと次のページを設定すると2つのボタンが埋まってしまうので、例えばですが1ページ目を開くボタンを設定するのもありですね。何ページ目を開いているかわからなくならないようにページインジゲーターもあります。シーンの追加。さらにびっくりすると思うんですが、シーンの追加もできます。シーンって新しい舞台みたいな感じです。今まで設定したのが A だとすると、次は B を設定します。本体でシーンを切り替えられるように、次のシーンボタンとか前のシーンボタンとか設定すると便利です。こうしてページを増やしたりシーンを増やしたり、自由にボタンを追加したり設定できます。例えば1つ目のシーンは配信してない時用で、2つ目のシーンは配信中用とか、配信しない方はゲーム中とゲーム以外で分けたりとかできますね。動画編集とか音楽制作やイラスト、そして仕事などシーンやページで使い分けたらとても活用できると思います。画面を時間経過でスリープすることもできます。設定は1分、5分、15分、30分、1時間、2時間、なし、システムに従うから選べます。OBS との接続。次は OBS と接続してみましょう。配信してない方ももう少し見ていてもらえたら嬉しいです。設定の仕方は取扱説明書に書いてあります。OBS を開いて、ツールの Web ストックサーバー設定を選択します。さらに、接続情報を表示を押します。もう一つ開きます。ストリームコントローラーアプリを開いて、OBS スタジオの中のどれでもいいので、ボタンに一つドラッグ&ドロップします。そうすると OBS スタジオプラグインがポップアップされます。ここに OBS の Web ストック接続情報に表示されてた内容をコピーして貼り付けていきます。接続を押すと OBS との接続が完了です。OBS と接続すると提案しきれないくらいいろんな設定ができます。配信や録画スタート、OBS 画面のスクショもワンタッチでできます。デスクトップ音声や BGM、 そしてマイクのミュートやミュート解除もボタン一つで切り替えられます。
マイク本体のミュートボタンがカチッと鳴るのが嫌だなとか、押しづらい位置にあるなって方いませんか？そういう時に手元操作でできるので便利ですね。ミュートになっているかは、OBS 音声ミキサーで一目でわかるので安心です。他にもシーン切り替えやソースの表示、非表示などもできます。私は今まで他メーカーさんのこういう商品を使っていました。設定の仕方がほぼ一緒なので使いやすいです。私なりにこれがおすすめっていう使い方がありますので紹介しますね。配信するときに OBS と VTube Studio とかいろんなアプリを開きますよね。マルチアクションをボタンに配置して、これを押したら一気に開きたいものとか設定しておくととても楽です。ゲームとか作業するときにまとめて開きたいものを設定しておくと効率化できます。感想、ボタンが大きくて押しやすいのがとてもいいです。RGB ライティングもあるので光ってるのがお好きな方にもおすすめです。本体の角度調節ができたら嬉しいなと思いましたが、調節できなくても見えるので問題はありません。パソコンを作業や配信でたくさん使う方は、一つ持っているととても便利なのでおすすめです。最後に仕様です。いかがでしたでしょうか？ファイファインさんのストリームコントローラー、アンプリゲーム D6。ぜひ概要欄のリンクから価格や詳細をチェックしてみてください。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタン、コメントもしていただけると嬉しいです。次の動画かライブ配信でもお会いしましょう。